とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は新しく出た装備を使っていきたいと思います。これですね。心を奪うもの、黄金でリフレッシュ3。エンチャントが重力アンチャンティング、虚無となっております。デイリーの高難易度、行ってみましょうか。アンチャンティングがうまく回るところに行きます。それでは、湿っぽい沼、行きますね。ヴァンガードに変わるってやつなんで、ちょっとやりにくいと思うんだけども、まあまあまあ、行ってみましょうか。ヴァンガードはね、リーチ長いんで、戦いにくいんですよね。あ、危ね。ちょっと連射器をかけるの忘れてました。あ！行きます。やっぱ連射器使ってると、もうなんか、それなしじゃちょっとやりにくいんだよね。このクールダウンをうまく活かせないので。よっしゃ、おエコーついてんのかい。エコー付きのお前はなかなか嫌なやつだよ。で、あとで、弓は変更しようかな。うん。今はこんな感じだけども、ちょっと虚無付きの弓に、後で変えます。うん、やっぱね、虚無弱体化の弓が欲しいんだよね。でもね、まだ虚無だけしかついてるやつがないんだ。うん、あとあと絶対入手してやるから。最高のやつを。最高の補助弓を。うわお！あおー！こういうのがあるからね、このヴァンガード嫌いなんだよね。めっちゃ戦いにくい。よし。で、この、心奪うもの。いいね。すごい、戦いやすいと思う。能力としては、誕生と終焉と似てるところがある。うん。まあ、そりゃそうよね。吸血がついてるんで、誕生と終焉とすごく、使い方としては似てると思います。ただ、こっちの方が、リーチが長い分、俺は戦いやすいかな。誕生終焉はね、リーチがあまりにもちょっと短くって、俺はちょっと扱いにくかったんですよね。なんで、こっちの方が、俺向きかな。こっちの方が、向いてる気がする。よっしゃ。戦い方としては大体一緒だよね。ぴょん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 して、ドラと、虚無とかそういうのをしっかり入れてから、倒していくっていう感じで。危ない！グラストルだ！使いやすくはあります。うん。槍もね、すごい良かったんだけども、この心奪うものも、意外と好き。うん。やっぱりね、ずっと最近、怒りばっか使ってたんで、ちょっと違うね、変化を欲しかったんだよね。で、そこで現れたのが、この、槍と心奪うもの。うん。まあまあ、コメントでね、心奪うもの、すごい強いっていうのを聞いて、確か昔はね、強かったなと思ってたけども、実際使ってみると、やっぱりかなり使いやすい、おい！洞窟入りました。多分ここに全部いてくれるでしょう。あ、そうか、アンチャンティングは、こいつらには意味がないのか、ネームドには。そうだったね。ネームドにも意味があるかと思いきや、このエンチャントだけだったね。そうそうそう。でもこのエンチャントのやつにダメージが倍与えるっていうのは本当にでかい。もう高難易度本当、こいつらしかいないからね。基本的に。なんで、すごく戦いやすいはず。あれ？ OK。今脅威が1個目か。あー、危ない！あっぶねえ。あ、こっちにもいるね。よし、オッケー。トゲとか来るとちょっとやりにくいけども、大丈夫。えい。ここの、霊気がマジで嫌い。霊気嫌い。よし。いいね。やっぱドラが入るとだいぶ強い。脅威？お、いた！どこ？どこだ？こっちか、いた。オッケー。まずドラ。
っしゃ。終わり。また脅威？いないぞ。あ、いたいたいた。こっちにもいた。ちょっと待って。変更や。やりにくい。よし。ドラ。オッケー。終わり。次は間違いなく。神秘だね。何来た？プレイヤーダメージ 60% 減少。きついね。きついね。あ、いるいるいる。ちゃんと全部いるじゃん。いいよ。よし。ちょっと待って。あー、落ちちゃった。最悪。マジか。もう。よし。オッケー。次は？略奪者に変わった？ああ、まあまあまあいいでしょう。ちょっと待って。戦いにくいんだ。危ねえ。この戦い方ができるからやっぱね、スタはいいね。スタめちゃくちゃ戦いやすい、こういうやつだと。よし。最後。モブ HP140%。ははは。いいね。いい感じです。行きましょうか。わお、えらいのがおる。ちょっと待って、もうバンガード戦いにくいって。ま、あ、おお、落ちた。おお、あぶね、落ちたかと思った。あぶねえ。防護再生も硬いわ。もうよし、はい、硬い硬い。 HP も上がっとるし、ねえ、よっしゃ。でもアンチャンティングの有用性がほんとわかる。くぅ、辛い。よーし、後半戦の中間地点来ましたね。もう少しでボスです。行こう。矢がやっぱりあんまり出てきてくれないな。もう少し矢がね、出てきてくれれば嬉しい。おい、あー、あぶね、やべえやべえ。ちょっと待て、きっつー。タイデンがいた。もうお前らタイデンかよ。もうちょっと待て、これで押し出されるとまた後ろに戻るからね。よし、オッケー。こいつらマジでうっとい。よし、やっべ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 。ちょっと強引に行く。もう先に進まんとこれ始まらんわ。うん、うっとうしい。こいつらマジでうっとうしい。ちょっと待って。よし、あ、もう、あとちょっと待て待てって、待て待て。よっしゃ、もう硬いし、うっといし。よし。いやいやいや。なかなか厳しいよ。ちょっと待て。ドラはつける。硬い。驚きの硬さや。なにこれ。硬い。カッチカチやね。いく。絶対倒す。驚きの硬さ。やっべ、勝った。よっしゃ。あぶねえ、あぶねえ。嘘でしょっていうぐらい硬いよ。やっぱ。よし。これちょっとずつでも周りの雑魚倒して、いや硬い硬い硬い、やばい。やっべ。ボスが倒せないぐらい硬い。マジか。よし。これ逆に敵がさ、エンチャのやつがいないから、ダメージあんまり与えられなくって、辛いね。あーん！
はい、ということで、今日はやられてしまいましたね。硬すぎる。あいつ、むちゃくちゃ硬かった。でもね、これ、心奪うもの、強いです。強い。やっぱり、この、常時、吸血がついてるっていうのが、すごくいいんだろうね。誕生と終焉も一緒だけども、やっぱり吸血1が元々からついてるっていうので、すごく立ち回りやすくなってます。で、火力はそこそこなんだけども、もう虚無とアンチャンティングが入って、高難易度には対応しやすいので良かったです。ただ、ボスが硬かった。硬かった。むちゃくちゃ硬かった。ということでね、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。